はい、どうもカンチャでございます。カンチャでございますね。お腹空いたんでご飯食うというそれだけの動画なんですが、まあご飯というかカップ麺を食うというだけなんですが、こんなのご用意しましたね。長崎ちゃんぽん、あ、ちゃんぽんちゃんでございますが、長崎ちゃんぽん、グイッよし、この長崎ちゃんぽんですね、凄麺、茹でたてのうまさ再現ということでございますね。ニュータッチでございますね。ニュータッチ、長崎ちゃんぽん。これ結構高かったんだよね。200円くらいしたのかな？うん、結構高いカップ麺なんで、まずかったら殺す、みたいな感じでございますね。では早速いただきたいと思いますね。まずいだけで殺されちゃったらたまったもんじゃないですけどね。意外とね、ヘルシーです。392キロカロリーなんですよね。意外とヘルシーなものなんで、ごたごた語ってる前にですね、ちょっと早くお湯入れて食いたい。俺はお腹空いたんだよ。それでですね、中に袋が入ってまして、後入れスープですね。それから、火薬、火薬っつっても火つけて爆発しません。まあ、火つけると多分燃えるとは思うけどね。で、中に入ってる麺が割合ですね、これ系のですね、カップ麺のいわゆる生タイプって言われてるやつですね。これニュータッチなんで、どこの会社だっけ？ニュータッチはね、どこで作ってるんだっけ？ニュータッチは。ニュータッチ、ニュータッチ。ニュータッチってどこで作ってるの？製造元、製造元はですね、山台食品です。山台株式会社ですね。山台、茨城県なんだ。茨城県の会社で作ってるやつでございますが、うん、茨城県か。まずかったら殺す、みたいな感じなので。じゃあ早速ですね、火薬をまずここに入れて、それで火薬がですね、いろいろ入ってるんですが、まあ、いや、説明する前にとりあえず、お湯を入れてきますんで、少々お待ちくださいね。で、これを押すとこうやって自動的にガガガガ。はい、というわけでね、お湯を入れてきたんで、これまず蓋しますね。蓋をしてですね、それで、4分間待てってことなんで、ちょっとね、4分間待ちます。それでですね、調理方法、必要なお湯の目安、430ml って、この書き方いいよね。ここにね、必要なお湯の数って書いて、430ml ってね、これは、ニュータッチでございますね、ほんとね。そうですね。蓋を半分ほど剥がし、液体スープ、火薬を取り出す。火薬を麺の上に開け、内側の線まで熱湯を注ぎ蓋をする。そうですね。内側の線まで蓋をするってことでちゃんと守ってますよ。はい、そういった感じですね。それで、ですね、うん。で、5分後に麺をよくほぐし、液体スープを入れ、よくかき混ぜてお召し上がりください。はい。名称即席カップ麺、麺が入って、次、食塩、スープ。それから、野菜関係がいろいろ入ってるっていうことですね。で、野菜関係は、あんま、だから、うん。まずですね、キャベツエキス、かつお節粉末、ニンニクペースト、昆布エキス、しいたくエキス、イカ粉末、イカ粉末、ジンジャーエキス、火薬、キャベツ、エビ団子、イカかまぼこ、コーン、キクラゲですね。キャベツ、エビ団子、イカかまぼこ、コーン、キクラゲが入ってるということでございますね。うん、そんな感じでございますね。じゃあできたかな、もうな。うん。ちょっと混ぜてみるか。あ、もうできてるではないか。じゃあこれをこう開けてですね、この中にスープを入れるわけでございますが、ですね、これがキャベツですね。それからかまぼこ。で、イカっていうのが多分これだと思います。あ、ちっちゃ。うん。それからですね、コーンが入ってますが、コーンがですね、なんつ、1、2、3、4、5粒だけ。コーンが5粒。あ、数えられるぞ。うん。コーンですね。うん。あと、キクラゲ。エビ団子とキクラゲが入ってますね。で、エビ団子っていうのはですね、こんなやつだと思いますね。これがですね、2の4の6の7個入ってますね。それからキクラゲ。キクラゲは多分ですね、これだと思うんですけど、なんか昆布みたいですけど、これが多分キクラゲなんですが、若干入ってますね。具材少ね。なんかこれさ、ちゃんぽんとか言ってさ、なんか、この蓋と現実を見比べてもらいたい。これが蓋だよね。これ、なんかいっぱい野菜入ってるように見えるじゃないですか。実際どんな感じになるか。麺を下に入って、こんなもんす、見える？これ、こんなもんす、こんなもん。
こんなもんしか入ってないですね。非常に朝具材の量が少ない、うん、これね、ちなみに麺を揚げるとね、これくらい具材が入ってるんですけど、こんな感じになってますが、ね、見えないか、まあいいや。ちょっとじゃあ具材をちょっとこう上に上げてですね、どれくらいの具材の量かをできるだけ表現するとですね、まあまあまあこんなもんでございますね。こんなもんでございます。見えっから。まあいいや。そんな感じで、カメラこっちに持ってきて映しゃいいだろうって言いますけどですね、めんどくさいんでやらないですね。うん。明らかに、まあ、どうだろうな。寄せて寄せて寄せて集めば、そしてアップで撮ればこれぐらい。要するに蓋の前面じゃないからね。具材を一箇所に集めて集めて。だから、この絵の中心を、ここの、この縁をこの縁に合わせるんじゃなくて、これぐらいの画面を拡大したんだってことになれば、まあ、不等表示とは言えないですね。はい。まあ、いいんだよ。基本的に、美味しければいいんで、カップ麺なんだからよ。ごちゃごちゃ。あ、なんかタレがすごい。美味しいかどうかなんで、もうそれに尽きるんだよ、こういったものはよ。うん。具材が多ければさ、なんだろうがさ、まずければ殺す。みたいな感じでございますが、逆に美味しければさ、なんかちょっとぐらい具材が少なくなんだろうがさ、関係ねえよ、なんだろうな。美味しいかどうかが全てなんで、細けいことはカップ麺でいいんだよ、こんなな。で、こうやってまず、お湯を、うん、溶かすわけでございますね。そしてまあ、まあまあ、スープからちょっといただいてます。スープからね。どうかな。うん。脂身がすごい多い。ものすごいね、脂っこい、あの、スープですね。非常にこれだけ脂っぽいって珍しいよね。うん。で、これが、うん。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 意外と結構うまいな。うん。殺すってことはないですね、これだとね。うん。で、エビ団子。あ、エビ団子うめえな、これ。うん。キャベツ。うん、なんキャベツは普通だね。で、キクラゲ、うん、キャベツが混じっちゃったけど、うん、かまぼこ、うん、あ、このね、エビ団子、あ、このエビ団子結構うまい。あの、この具材のね、エビ団子がうまい。このエビ団子だけ大量に乗せない？うん。なんかカップヌードルでさ、昔さ、あの、謎肉っていうやつを大量に入れたさ、あの、謎肉ラーメンとかいうの出したじゃん。うん。あれみたいにさ、エビ団子ラーメン出さない？うん。うん。うん。このエビ団子が美味しいね。うん。意外な結論、エビ団子がうまいみたいな。うん。よし。うん。麺はしっかり戻ってないから。うん、うん、値段の割には悪くないね、これ。どっかのさ、なんか、あの、有名カップ、あの、有名ラーメン店のさ、ブランドくっつけてさ、なんかやったらめったら高い値段で出してるカップ麺あるじゃないですか。ああいう、なああいうクズな、値段が高くするにまずいという、あのクズのカップ麺なんか比べれば、確かこれ200円ぐらいだったから、うん、200円でこのクオリティなら許せる範囲だね、基本的に。うん、本当にあのブランドカップ麺ひどかったもんな。うん、うん、この値段でこの量でこの味ですかみたいな感じで、うん、全部揃ってダメだったもんな。うん、うん、ダメだろう。うん。よし。うん。このスープも悪くないね。そんな悪くないよ。うん、これカップ麺。あの、いわゆるさ、激安カップ麺でさ、なんかあの安っぽい、あの、いろんな雰囲気がちょっと嫌だって人いるじゃん。もうちょっと高級感がある。うん。カップ麺食いたいってなれば、この、これおすすめですね。うん。凄麺ニュータッチ長崎ちゃんぽん。これおすすめですね。あの、なんか変なブランドの、
あのどっかのラーメン店とコラボみたいな感じで300円400円500円するようなさ、ふざけたカップ麺あるじゃん。ああいうの比べれば全然こっちの方がうまい。うん、なんか、うん、ラーメン店のさ、あの、うん、行列できるラーメン店となんかコラボ企画とか言ってやってるさ、あんなのに比べると全然こっちの方がうまいね。うん、うん、あのコラボラーメンでさ、美味しかった試しがないよな。うん、本当に、うん、そういうの比較すれば全然こっちの方が美味しいよ。値段もね200円ぐらいだから、うん、あの某所のあの300円400円500円するあのふざけたカップ麺に比べれば全然美味しいっすね。うん、うん、よし、というわけでね、結構美味しかった。うん、もうちょっと量あってもいいけどね。うん、まあカロリーが低いのは量が少ないからだと思いますね。そんな感じかな。うん、まあ悪くないですね。というわけでね、ニュータッチ、すご麺、長崎ちゃんぽん、200円ぐらいだったらこれおすすめですってことでね、よろしければご賞味くださいということですね。はい、以上になりますね。はい、山大食品でございました。どうもありがとうございました。では失礼いたします。